わかったわ。任せておいて。嘘みたい。私たちがモデルなんて本当にいいの？あー、どうしよう。これでモデル事務所からのスカウトがひっきりなしに来ちゃう。ここにあるお洋服は小鳥さんがファッションショー用にデザインしたのですね。すごいですわ。スクールアイドルの衣装とは違う雰囲気で、こっちもすごく素敵だね。いつもとは違う洋服で慣れないかもしれないけど、みんなに似合うデザインをしっかり考えてきたから。ありがとう。小鳥ちゃんの言葉を信じるわ。ねえ、小鳥ちゃんの素敵なお洋服に負けないように、私たちもウォーキングの練習をしない？賛成！小鳥ちゃんが作ってくれたお洋服を最大限可愛く着たいもん！小鳥のデザイナーとしての初舞台ですから、私たちも精一杯努力しましょう。ショーに出てもらおうってあなたが言った時は、そんなことできるのかなって不安だったけど、今ならできそうな気がしてるの。それでは皆さん、ステージへ上がってください。これからもずーっと一緒にいてください。